ファンデンベルク少尉ですね。私は対象閣下直属のジークフィールド・キルキアイス中佐です。無駄な戦いはしないことです。戦うのは明日の敵だけでいいのですか。しかしなぜ我々は1階の巡洋艦乗りに過ぎませんが、我が艦隊の一員である以上別に驚くことはありません。対象閣下も諸君の名はご存じですか。対象閣下が他の艦隊の将軍の名は忘れても自分の将兵の名は忘れても、そういう方です。ラインハルト・フォン・ミューフェル大将、その方が無駄な喧嘩をするな。アイスラは喧嘩をするほど大した相手ではない。これでいい。だからこそ強い我が艦隊は。我が将兵の様子はどうか。別に攻撃を開始する。連邦左翼艦隊の被害は考慮に入れつつもよい。このままでは
このままでは両方とも挟み撃ちだ。全滅は確実ですね。だが配置はできない。私は全身をやめ、何を考えている、何を考えている。戦艦の数だ。艦船の消耗も現在我が方が有利。しかし敵軍には無傷の
軍には無傷の艦隊がいます。ロシアの艦隊が攻撃を開始した。我が軍の全滅は避けられません。なぜあの艦隊が我らの目前を横断した時に誰も攻撃しなかったのだ。我々は数で勝てるとしたら、あの子供の艦隊の数を計算すればこそだ。しかし、餌にしようとした我々のために働くでしょう。一度捨てた艦隊に頼るなど、決して関与することではない。それで、たとえ勝てたとしても、責任問題は免れません。軍人は責任を回避せぬ。軍の上層部の連中は私に助けられても愉快に思うだけだ。お分かりのはずです。ライン・ハルト10人の提督の反感も助けられた数百万将兵の感謝に比べれば取るに足りません。その通りだ。左翼艦隊突入を開始。我々を助けようというのか。もはや一刻の猶予もありません。策がある。少数の艦隊敵の裏側へ出る。